その時空気を味方につける。その時私を解き放つ。人に翼を。スカイライン GTR 誕生。車の喜びを日産です。名車と呼ばれ歴史に名を刻む車たちは、いかなる走行状況であっても必ずその車独自の個性を感じさせ、ドライバーの心にエモーションをかきたてる。新しい GTR は従来型オーナーの方にも、初めて GTR をドライブする方にも、その心に GTR の刻印を深々と刻み込むと確信する。歴代の GTR より受け継いできた伝統、最新のテクノロジー、これらがドライバーの意思のもとに一体となって働きかける圧倒的な安心感。スカイライン GTR はその名の通り、レースからフィードバックした最新最高の技術を惜しみなく投入した超高性能のグランドツーリングカーなのだ。GTR が GTR たるゆえん、それは居住性を一切無視したピュアスポーツが得意とするようなつづら折りのワインディングさえ GTR らしく豪快に駆け抜けること。この性能にさらに磨きをかけるため、新型 GTR はホイールベースを短縮するなど、走行性能に本質的に関わるパッケージングから見直した。目指したのは究極のドライビングプレジャー。北海道陸別のプルービンググラウンドで、ニュルブルクリンクのオールドコースで、我々が追い求め注ぎ込んだ魂が今解き放たれる。スカイライン GTR、 レースに勝つことを生まれながらの使命とし、市販車としても常にナンバーワンであることを求め続けられる誇り高き存在。ロードゴーイングカーとしての歴代の GTR には、意のままに操る走りの楽しさという永遠のテーマが掲げられてきた。新しい GTR のポテンシャルを最大限に引き出すことができた時、オーナーだけが味わえる
達成感と圧倒的な速さ、その異次元の感動と速さが織りなす究極のドライビングプレジャー。それは常にドライバーの心に GT-R らしさを訴えかける。それゆえ、ひとたび新しい GT-R のステアリングを握ったドライバーは、誰もがコントロールする喜び、本質的な速さ、そして進化を感じるに違いない。高性能、テクノロジー、全てはスポーツドライビングを愛するドライバーのために。1999年1月、新型スカイライン GT-R デビュー。